J リーグ2025シーズン J1 リーグ第20節 FC 東京 vs セレッソ大阪。 FC 東京は悪くなかったと思う。ただ勝ちきれなかったね。 FC 東京はやっぱり4バックだね。今日の戦いは悪くはなかったと思う。結局長倉は登録されなかったね。いつから出れるようになるんだ。やっぱりラファエル・ハットンの決定力はすごいな。そして俊太が決めてくれたのも大きすぎる。 FC 東京は残留争いするメンバーではないよな。監督はそろそろ交代しないとまずいのでは。ショルツは次の試合から出れるのかな。長倉も含めていつからか知りたいわ。